2002年5月31日、ヨーロッパと南北アメリカ以外で初めて開催される日韓ワールドカップが華々しく開幕しました。開催国枠の日本代表は前回大会に続いて2大会連続2回目、韓国代表は4大会連続5回目の出場を果たしています。日本国内では大フィーバーが巻き起こり、世界的スターのデイビッド・ベッカムのヘアスタイルが流行するなど、サッカーファン以外の全国民を巻き込んでの一大イベントとなりました。日本人にとっては大成功であったイメージの強い日韓ワールドカップですが、世界からの印象は全く違ったものになっているのです。そこで今回は日本人にはあまり知られていない日韓ワールドカップの闇について解説していこうと思います。招致。まず日韓ワールドカップが開催された経緯を語らずに、日韓ワールドカップの闇を語ることはできません。2002年日韓ワールドカップ開催から遡ること16年、1986年メキシコワールドカップが開催された年に、当時の FIFA 会長であるジョアン・アベランジェ氏が、2002年大会をアジアで開催したいと発言したのが始まりでした。ブラジル出身であるジョアン・アベランジェ会長は、欧州諸国以外の支持を集めたことにより、FIFA 会長に就任することができた人物です。そんなアベランジェ会長は、アジアでのワールドカップ開催を実現するため、当時世界第2位の経済大国であった日本に白羽の矢を立てました。当時の日本サッカーはまだまだレベルが低く、アジア予選でも1985年に初めて決勝に進んだメキシコワールドカップ最終予選東地区決勝でも、隣国である韓国に敗れてワールドカップ初出場を逃していたのです。しかし日本サッカーは1980年代後半になり、プロリーグ化への動きが活発になったことをきっかけに、大規模なスタジアムの建設や日本サッカーの実力、人気向上のため、ワールドカップ招致とプロリーグ創設が手を取り合い、二人三脚のような形で協力し合う関係が出来上がりました。そして1991年に正式にワールドカップ招致委員会が発足されたのです。そして1993年に J リーグがスタートすると、三浦和義選手や世界的スターのジーコ選手など多くのタレントを擁し、常にスタジアムは満員状態の一大フィーバーを巻き起こしました。これにより各地で大規模なスタジアムの建設が進んでいき、いよいよ2002年日本ワールドカップの開催が現実味を帯びてきたのです。しかし悲劇の始まりは突然訪れました。1993年に韓国が2002年ワールドカップ開催地に立候補したのです。当時の韓国の協会会長であるチョン・モンジュン氏は、一度もワールドカップに出場したことのない日本でなく、すでに何度も出場している韓国で開催すべきだと主張し始めたのです。しかしその時点では日本はワールドカップ招致に向けて非常に有利な状態にあったのです。評価が高かったのは、ヨーロッパと南米クラブの王者が世界一をかけて一発勝負をするトヨタカップを1980年から開催していることによる国際大会の開催実績がありました。その一方で弱みとなっていたのは、やはり日本代表が弱かったことでした。すでにプロリーグ化をしていて、その時点で通算4度のワールドカップ出場を果たしていた韓国とは明確な差が存在していました。そんな中、J リーグがスタートしてからは多くの若手選手が力をつけ始め、96年には28年ぶりにオリンピック出場を果たし、2002年大会で主力となる年代の若手選手たちが確実に成長しているという部分でチームの強化をアピールすることができました。そこからは日本と韓国の招致一騎打ちが始まり、韓国は非常に政治的な招致活動、日本は正攻法での招致活動と、両者が異なる角度からの招致活動を行っていました。韓国の巧みな招致活動で、FIFA 内部でも韓国支持派は増えていったのですが、韓国は財政難により単独開催が難しくなり、ワールドカップのスポンサー12社のうち3社が日本企業であったことからも、韓国支持派から日韓共同開催の提案がなされました。そして1996年6月1日にスイスのチューリッヒで開かれる FIFA 理事会前日の5月31日に、
FIFA 会長のジョアン・アベランジェ氏から日本側に、共同開催を受け入れるのかと尋ねられた日本側は、拒否した場合、ワールドカップ招致自体が危ぶまれるため、しぶしぶ了承せざるを得なかったのです。これにより日韓招致合戦は韓国の勝利に等しい引き分けに終わり、日韓共同開催が決定しました。その後にも一悶着あり、大会の表記についての争いがありました。当初は2002FIFA ワールドカップジャパン・コリアとアルファベット順で国名表記をするという提案が FIFA 共催検討委員会からされていました。しかし韓国側は決勝戦を日本で開催していると決まっていたため、表記順について猛烈に反対をし、結局はコリア・ジャパンと表記することが決まったのです。しかし日本側は日本国内ではジャパン・コリアと表記していたのですが、韓国側からの抗議によりこの表記を禁止されてしまいました。結局日本では国名を入れず、2002FIFA ワールドカップと表記することになりました。そして2002年5月31日、いよいよ日韓ワールドカップの開会式が韓国ソウルで開催され、午後7時半から始まった会場には約6万4000人の観客が来場し、当時の総理大臣であった小泉純一郎氏や高円宮夫婦までもが足を運びました。日本のグループステージ第1戦はベルギーと対戦し、鈴木孝幸選手と稲本潤一選手がゴールを奪い、2対2で引き分け。第2戦はロシアと対戦し、稲本潤一選手が2試合連続ゴールを決め、1対0でワールドカップ初勝利を挙げました。そして迎えた第3戦、勝てば文句なしでベスト16に進めるチュニジア戦。森島博明選手と中田英寿選手のゴールにより2対0で勝利し、初の決勝トーナメント進出を果たしました。しかし決勝トーナメント1回戦のトルコ戦では0対1と惜しくも負けてしまい、ベスト16敗退となりました。しかし日本代表は2回目のワールドカップでベスト16初進出を果たすことができ、国内外に日本サッカーの進化を見せることができました。次はもう一つの開催国である韓国代表の闇の深いワールドカップを振り返っていきましょう。まずは第1戦、ポーランドと対戦した韓国代表は2対0でワールドカップ5回目の出場にして初勝利を手にしました。第2戦はアメリカと対戦し1対1の引き分け。この試合で78分に同点ゴールを決めた韓国代表のアン・ジョンファンがスケートをするゴールパフォーマンスをしたのです。このパフォーマンスはソルトレークオリンピックのスピードスケートショートトラックの決勝で、1位でゴールをした韓国人選手が2位でゴールしたアメリカ人選手の進路を妨害したとして失格となった出来事の仕返しとも取れるようなパフォーマンスでした。そしてここから疑惑の3連戦が始まっていきます。韓国では兵役法という制度が存在し、満19歳以上の成人男性には2年間軍に在籍しなければならないという法律が存在しています。しかし兵役免除という特例措置があり、スポーツで大きな功績を残した場合、兵役を免除されることがあるのです。この兵役免除や韓国国内での異常なまでのプレッシャーが、韓国代表の勝利への執着と多くの蛮行を後押ししていたのかもしれません。これにより2勝1敗でグループ予選1位通過を果たしました。グループ予選第3戦のレアルマドリードのルイス・フィーゴ選手率いるポルトガル戦は荒れた試合となり、ポルトガル代表から2人の退場者が出ることとなり、結局韓国代表は1対0で勝利しました。この試合も相当荒れましたが、韓国の蛮行がさらにエスカレートしていくのは決勝トーナメントに入ってからでした。そして決勝トーナメント1回戦は、ガットゥーゾやブッフォン、トッティなど当時のスター軍団であるイタリア代表と対戦しました。この試合の主審を務めたのが後に世紀の大誤審として世界中で有名になるバイロン・モレノ氏です。開始早々から韓国代表のラフプレーが横行する中、試合が動いたのは18分でした。イタリア代表のトッティが蹴ったコーナーキックにクリスティアン・ビエリが頭で合わせてイタリア代表が先制します。そしてイタリア代表リードで迎えた72分、韓国代表のファン・ソンホンがイタリア代表のザンブロッタの死角からスパイク裏を見せた危険なタックルをします。
ザンブロッタはデンブにタックルを食らい、交代に追いやられます。しかし主審のバイロン・モレノ氏はカードどころかファールすら取りませんでした。この判定について、後にこの試合で唯一バイロン・モレノ氏が誤審だと認めたシーンで、あの場面では韓国の選手にレッドカードを出すべきでした。ずっと心残りでした。と語っています。そして次に誤審として挙げられるシーンが、延長13分に韓国のペナルティーエリア内でトッティが倒されたシーンで、韓国側ではなくトッティにシミュレーションとしてイエローカードを提示し、この日2枚目のイエローカードとなったトッティは退場になってしまいます。試合の翌々日に大会審判委員会が、モレノ主審のトッティへの警告判定はプレーの流れを無視したもので不当だったとする声明を発表しました。そして延長後半12分に韓国代表のアン・ジョンファンのゴールデンゴールにより韓国代表が勝利しました。そして準々決勝ではスペインと対戦しましたが、この試合も疑惑の試合となってしまいます。この試合では後半3分にフリーキックからルベン・バラハがヘッドで合わせネットを揺らすも、不可解なファールの判定によりゴールは認められません。そして0対0で延長に突入し、延長前半2分にはホアキン・サンチェスのクロスをフェルナンド・モリエンテスがヘッドで合わせネットを揺らしましたが、今度はホアキンのクロスがゴールラインを割っていたと判定されノーゴールとなってしまいます。しかしこのプレーは全くゴールラインを割っておらず、明らかな誤審として大きな波紋を呼びました。結局 PK 戦までもつれ込み、3対5で韓国が PK 戦を制し勝利を収めました。しかし、イタリア戦、スペイン戦での大誤審について、世界中で審判買収疑惑について議論され始めます。そこで FIFA は、準決勝以降の試合をすべてヨーロッパ出身の審判で固めてしまったのです。通常であれば、試合の公平性を保つために中立の大陸出身の審判を起用するのですが、対韓国戦でヨーロッパの強豪国2カ国が誤審により敗退してしまったことで、超異例の特例措置を取ったのです。そしてついに準決勝まで勝ち上がった韓国代表はドイツ代表と対戦します。65,256 人が駆けつけたこの一戦では、ハングル文字で、ヒットラーの子孫たちは去れというプラカードを掲げた観客もいたようで、度が過ぎた熱狂を見せるサポーターも多くいました。試合は75分にドイツ代表のミハエル・バラックがゴールを決め、1対0でドイツが勝利しました。そして韓国代表はトルコ代表との3位決定戦を迎えます。その試合は開始11秒に準決勝まで無得点のハカン・シュキリに先制ゴールを決められ先制点を献上。9分にイ・ウリョンが1点を返すも、17分にイルハン・マンスズに勝ち越しを許します。そして32分にまたしてもイルハン・マンスズにゴールを決められ1対3。90分にソン・ジョングクが意地のゴールを決めましたが、結局2対3で敗れ、4位という成績で韓国代表のワールドカップは終わりを告げました。この日韓ワールドカップは、韓国の疑惑の快進撃によって、数々のサッカーファンやレジェンドから、史上最低のワールドカップと言われる大会になってしまい、今なおイタリア戦、スペイン戦の誤審は世界最大の誤審であると語られます。日本がベスト16に初進出し盛り上がりを見せていた裏で、もう一つの開催国による歴史上最低のワールドカップが行われていた事実を知る日本人はあまり多くないのかもしれません。